はいさい。まだおはようございます。これフリーライドっていうのを初めて。ずいぶん前からあるみたいですね、これね。自分は知らなかったですね。多分半年ぐらい前にあそこでちょろちょろ見るようになって知ったっていうことですね。日本では結構有名なんですね、これね。中国でもなんか有名だとかって言ってましたね、ジェフとデイブが。まあ2日3日ぐらいではだいたい乗れるようになるって言うんですけど。超難しいですね、私にとって。ローラースケートとか、あとスケートボードとかやってる方はこうかなり上手になるのが早いんじゃないでしょうかね。まあ自分はちょっとね、坂で漕ぐことがまだできないんで、坂でどれぐらい進むことができるか皆さんまず見てみてください。ということで、ちょっとだけ滑ってみます。新記録が出ました。新記録です。普通は2メートルとか3メートルとかでこけるんですけど、新記録が出ました。いやいや嬉しいですね。ということで、こういう状況でまだこぐことができてないですね。あんな遠くまで行きましたんで、20メートル30メートルぐらい進めたんですかね。坂だとね、ちょっとやりやすいって感じですね。ということで、こうカニさんスケートですね。フリースケート、フリーダイロとかっていうやつですね。ということで、 Thank you for watching です。さすがです。